番組ナビゲーターの岩下優美です。本日ご紹介する企業は、熱い魂を持った企業、株式会社ベストン。この企業の魂は単なる熱い魂ではありません。それは株式会社ベストンを起業するまでの松本社長の経験が物語っているといいます。消防設備の点検をメインに行いながら、人々を災いから救いたい。その思いは海外まで届いています。一体どのような思いを持った企業なのか、皆さんもぜひ感じてください。東京北区駒込駅からほど近くにある株式会社ベストン。消防設備点検や工事、そして建築設備の定期検査などを行っている企業である。なぜこのような企業を立ち上げようと思ったのか。その動機は単純な思いからではなかったようだ。大学を卒業してメキシコ行くきっかけになったっていうのは、学生時代に3年生4年生になっていって、みんなその就職活動をしていく中で、自分自身がこのまま大学を卒業して社会人となっていって、自分の人生っていうのを見つけることができるだろうか。でそういうふうに思った時に、誰も知らなくて言葉もわからないところで自分の力を試してみたいと思ったのがメキシコに行くきっかけとなったんですね。で実際ってみんなその当時っていうのはアメリカに行ってたから、じゃあアメリカじゃなくしてその一つ下の国に行ってみようっていうのがメキシコに行ったきっかけです。で実際メキシコに行ってみたんですけども、最初は仕事がなくてビザも何も持ってないから、でそれで大学たまたまいろんなところに仕事を探しに行くんですけれども、メキシコ人も仕事がない中でなかなか外国人の日本人を雇ってくれるところなかったんですけど、たまたま宝石屋さんの方で日本人スタッフを探しているっていうことで、そこで自分自身が就職することができたんですよね。ただ、持っていったお金っていうのが3ヶ月分の生活費と、片道の切符だけだ。その頃は片道の切符だけでメキシコに行けたから。でその3ヶ月分の生活費がもうほとんど最後は100ドルぐらいしか残ってなくて、もうこのままもうダメかなと思う時にその仕事が見つかったもんだから、一生懸命働こうと思って、それが一つのきっかけとなったんですよね。でメキシコでその宝石屋さんで働いてる時に勉強になったことっていうのは、その頃外国に来る日本人の人っていうのは今のように大きくなかったんですよね。だから特にメキシコに来る人たちっていうのは、一生に1回来れるかどうかで、その中でメキシコパールを買い物にお土産って一生の思い出として買っていくっていう。だからその時にやっぱり自分自身もそのメキシコパールっていうか宝石を売る時にね、やはり一生に1回のものを売るような、やっぱそういうふうな知識だとか、やっぱその心とか、そういうふうなものを自分の中でやっぱ身につけたいなっていうのが、その宝石屋さんで働き出した一番最初に持ったその仕事の心構えだったんですよね。ところがメキシコで知り合った日本人の人たちが非常に素晴らしかったものですから、もういっぺん日本で勉強しようと思って、それが日本に帰ってきたきっかけなんですよ。でそれで一番最初は宝石を売ってたんですけれども、日本で宝石を売ってるのとメキシコで宝石を売ってるのが違うのは、日本の人たちっていうのは一生に一度の思い出とかなんとかではなくて、やっぱり贅沢品ですよね。自分をきれいに見せたいとかなんとか。でもメキシコで宝石を買いに来る人たちっていうのは一生に一度のやっぱそこの仕事をしていて、自分の中に何かモチベーションが上がらないものがあったんですよ。でそういうふうなことをしている時に、たまたま消防設備の方で、ちょうどバブルの頃だったもんだから、人が足りないから手伝ってくれないかっていうことで、アルバイトで入ったんですよね。でそれでアルバイトで入って、でそこで何回かやっていくうちに何かビジネスチャンスがあるんじゃないかっていうのが一つのきっかけだったということですよね。安心して住める住宅、それには耐震・免震だけでなく防火・防災も大きな要素を占める。現在高層ビルやマンションには必ず消防設備が設置されている。いざという時のために定期的にこの消防設備は点検が行われているが、そういった様子を見たことがあるのではないだろうか。しかしこの定期点検は何を目的として行われているのか。
弊社が行っている点検は消防法に基づく消防設備点検、そして建築基準法に基づく建築設備の定期調査並びに特殊建築物等定期調査、この3つが点検の柱となっております。いずれも建物を所有している方々、それから利用されている方々にとって生命と財産を守る非常に大切な点検となります。マンションの場合は各一軒一軒にお邪魔いたします。お部屋の中についている、天井についている火災報知器ですね、それとあとベランダにある避難器具、あと共用部にある消火器ですとか屋内消火栓等を点検して回っております。ビルの場合は、マンションに近い部分もあるんですけども、より大きな商業施設になればスプリンクラーがついたり、また大きな駐車場があれば泡消火設備等がついてますので、そういったところを点検しております。このメキシコでの気持ちで販売するという思いがなければ、そして帰国後の防火防災設備のアルバイトの経験がなければ、この株式会社ベストンという会社はなかったと言えるだろう。その経験が生かされて今のベストンの強みがあるのだ。この仕事っていうのはただその感知器があって消火器があって、でそれをただ点検するだけの仕事だったんですよね。だからお客さんに聞かれても誰も説明しないし、でこれはどういうふうに役割についてるかも誰も言わないわけですよね。でそこで僕の場合はその勉強をしていって、この感知器っていうのはこういうふうな役目があって、例えば煙感知器っていうのはこういうような時に必要だとか、あと例えばその作動式の感知器ってあるんですけれども、そういうのもこういうふうな時に使うんだとかっていう、そういうふうなお客さんに分かりやすいような説明ができるように心がけていったんですよ。でそうすると今までお客さんなんかが何気なく受けてたその、点検っていうのがだんだん意識が高くなっていくんですよね。なぜかというと自分自身がやっぱりその建物の中でこの感知器だとか、例えばその避難器具にしても自分の財産を守る、そういうふうなものなんだっていうのが分かってくるわけですよね。そうすると次の点検とかそういう時に非常に協力的になってくれたりとか、あと例えばその改修工事をする時なんかでも、感知器なんかでもこの感知器はどうして重要かっていうのをお客さんに説明するんですよね。でもしもそういうこの感知器があるおかげでやはり安全だとか、やっぱり生命だとかを守ってるんだっていうことをきちんと説明していくっていう。でそういうふうなところにみんなやってなかったもんですから、簡単なことなんですけどもね、コロンブスの卵みたいな感じで、でもそれを何回でも繰り返していくうちに、その自分なりのそのトークっていうかね、でそれをだんだんやっていってるうちに、今度は今まではその下請けとか、孫請けとかひ孫請けだったんですよ。自分が一生懸命勉強したことは伝わらないわけですよね、お客さんに直接。でそのお客さんに説明できないそのことのジレンマとかなんとかがあって、でそれをやっぱり自分で直接やっぱり伝えたいなっていう、それが一つの起業のきっかけみたいなところっていうのはありましたよね、やっぱりね。はい、お疲れ様です。今日は火災の、自動火災報知設備、それの図面上に載ってるシンボルマークと、それから、各感知器です。この業務はですね、他社さんの場合は営業さんは営業さんが仕事を取ってくる。で資格者が現場へ行って仕事をする。それから報告書はその結果に基づいて大体別の方がお作りするというのは、一連の流れの中で大体成立するというパターンが多いと思います。ただそれをやりますと、一つのそのお客様に対する説明責任がまず果たせなくなるということ、それから結果についての、もう統一した見解というものをお客様に提案できない、それから報告のスピードが全然上がらないというような結果になります。そこで私どもの場合は営業もそこへ行く資格者も、また報告書を作成する人間もずっと一気通貫でできるようなスタッフを育てています。そういうスタッフを育てる教育システムを持ってるわけなんですね。でそういう人を育てて、お客様のところにお届けして、お客様の安全を担保するという結果をずっと続けていくことで、常にその人間がベストンを代表して
私どもをお客様から当てにされるという状態を作り続けるというのが私どもの会社の最大の強み。つまり私どもの会社の最大の強みは人そのものなんです。東京・調布にある複合施設、商業施設とマンションの複合用途の建物である。今日はこちらで建物の防災設備点検が行われていた。今回このような建物の防災設備点検をベストンに依頼した企業に話を伺った。私の会社はですね、民間の分譲マンションの管理会社、分譲マンションの管理といっても分かりづらいんですが、要するに100戸あれば100人の大家さんがいる、そういうようなマンションの管理となりますと、合意形成、この辺が非常に難しい業種なんですね。でそれを私自身大学出てからずっとこの業界に入ってるもんですから、私の力で、そういうマンションの人たちが少しでも暮らしやすい、そういった状況を作れるように、この管理会社を作りました。ベストンさんのいいのは、例えば見積もり依頼をするともう当日のうちに見積もり書が上がってくるとか、点検報告書、これが多くの消防設備の点検会社は半月遅れ1ヶ月遅れっていうのが当たり前のようなんですけど、ベストンさんについてはもう非常にそれが早いと。本業であるその消防設備の点検についても、かなり深くいろんな研究をされています。またそれに関連する業界周辺の仕事についてもですね、かなり積極的に研究をされています。私としてはほとんどもう不満がない、いい仕事やってますので、今後も継続して、お付き合いさせてもらいたいなと。実際ビルとマンションでは点検をする際、どういう配慮をしながら作業を進めているのか。実際のところ我々が点検している中で、お住まいになられている方が、本来、お部屋にあるものですが、そのシステムをよく理解していないというところがありますので、我々はその一つ一つの動作、あるいは使用方法等を説明をするようにしています。弊社では点検または工事の履歴を残すことにより、情報の共有をしております。これによって誰がどこの建物に行っても同じサービスを提供できるようにしております。日々人々の安全安心に対して事業を行うベストンの思いは海外へも向けられた。それが日本で使用しなくなった救急車や消防車を寄贈することから始まったペルーへの支援だ。1990年代に日系人の大統領が、誕生したんですよね。でその時に実際って日本から多くの支援がペルーっていう国に行ったんですけれども、でその日本人の支援のお金でいろんな学校が作られたんですよ、その貧困層のところに。ところがその日系人の大統領の人が、失脚してしまった後っていうのが突然、そのストップしてしまって、その貧困層の学校っていうのは貧困のままになってしまったんですよね、貧しいままに。である人から今そのどういうふうになっているかっていうのをちょっと調べてくれないかって言われて、でたまたま若干スペイン語ができるもんですから向こうの日系人の人に頼んで、調べてもらったんですよ。そしたら貧困層にある学校は貧困のままなんですよね。で日本の名前がついてるんですよ。その愛知名古屋学校だとか熊本学校だとかって。でただ日本の名前がついてるのに貧困のままなんですよ。ところがヨーロッパの例えばイギリスの学校とかドイツの学校っていうのは非常に高い地にあるんですね、金持ちの行ってる学校で。でこれはやっぱり日本人としては恥だろうっていうのが自分の中にすごくあって、で貧困層の子どもたちっていうのは仕事をするチャンスがないんですよね。階級社会だから実際って貧困層のことは貧困のままなんですよ。だからペルーにあることわざで、屋根のない家に生まれた子供は屋根のない家で子供を産んで育てていくっていう、そういうふうなことわざが残ってるんですよね。でその中でやっぱり自分の中で日本人として何ができるだろうかって考えた時に、そういうふうな教育支援だとか、
そういうふうなものを積極的にやっていきたいなっていうのが一つのきっかけになったんですけどもね。で何回でも行くうちに信頼関係ができてきて、そこで今今年は、その歯磨きを歯ブラシ指導、その日本の紙芝居を使ってねやったんですよ。で実際ってじゃあ歯ブラシ指導だけじゃなくして歯ブラシがないもんですから、その歯ブラシも、寄付していって、で、定期的にその歯ブラシも寄付していこうと思ってるんですけども、今はその日本の紙芝居を使ってねその子どもたちの情操教育だとか、そのペルーの貧しい子どもたちのそういう生活環境改善なんかに取り組んでいきたいと思っています。であとはもう一つは今ずっとうちの、持ってる NPO 法人は救急車とか消防車も向こうの方に寄付してるんですけれども、やっぱそういう活動っていうのをペルーを通して、その中南米の方に日本人の心の文化を伝えていきたいなっていうのが自分の中にはあるんですよね。これはタイも含めてなんですけれどもね、そういうふうなあれですね。Gracias a las donaciones de los ciudadanos japoneses, el año pasado la Asociación Amistad Perú-Japón pudo construir un comedor en el colegio Kumamoto 2, que está ubicado en uno de los distritos más pobres de la ciudad de Lima, que es el distrito de Puente Piedra. Antes de la implementación de este comedor, muchos de los niños que asistían a este colegio no tenían nada que comer, o lo que llevaban eran bebidas gaseosas, comida chatarra, lo cual no era bueno para su salud. Así que gracias a la implementación de este comedor, ahora todos los niños pueden acceder por lo menos a una comida nutritiva al día, y los cambios han sido espectaculares realmente. La profesora nos cuenta que todos los niños ahora tienen la altura y peso deseado, todos han mejorado en los estudios, así que realmente el cambio ha sido muy positivo. 安全に対する意識、そして防火・防災に対する意識向上のためにさまざまな工夫を凝らし、他者との差別化を図っている。そして人々の災いを防ぎ、弱い人たちの力になるという強い思いは海外へとつながった。そのきっかけが現在社員でもあるムエタイを行っている選手を応援することから始まった。これじゃないですよ。赤コーナーより志郎選手の入場です。ベストンからの支援を大変ありがたく思っています。ほとんどのキックボクサーが仕事をしながら練習をして練習に専念できないんですけど、自分は練習に専念できるので大変ありがたく思ってますし、自分が住んでいるところはバンコク最大のスラム街と言われているクロントイというところに住んでいるんですけど、そこのジムの友達の中にも何人か孤児の子がいて、その現状を目の当たりにした時に何かできるかと思い、孤児院には寄付金と紙おむつとミルクなど必要なものを寄付して、あと小児エイズ施設には靴を履いてない子が多くて、この前は靴を寄付して、あと本当に日常で必要な食べ物などをベストンと一緒に寄付しています。日本では岩手県のコラボスクールにチケットの収益金の一部とベストンの社員さんの寄付金と一緒に寄付させていただいています。
松本の経験は無駄ではなかった。いや、松本が無駄にしなかったのである。多くの人が経験したことを生かすことなく終わってしまうのではないだろうか。単なる防火防災の専門家では終わらない株式会社ベストン。これからどんな展開を考えているのか。イチロー選手を支援しだしたのは4年前からなんですけれども、キックボクシング、ムエタイっていうのは日本では非常にマイナーなスポーツで、その中で一生懸命純粋に自分の可能性を挑戦している姿っていうものを支援していきたいなということが彼をサポートし始めた最初なんですけれども、ただその後にイチロー選手が隊員に恩返しをしたいっていうその言葉がどういうふうな形で恩返しできるかっていうのを一緒に考えていこうと思いまして、でその中で彼が生きている世界っていうのは非常に孤児が多くて貧しい子どもたちがやっぱり一生懸命頑張っていると。じゃあその中でさらに小児エイズ施設っていう、実際って生まれた時から地獄を背負って生きてきているような子どもたちを支援していくのはどうかって話をしたら、本人もそれをやりたいと。でそれで小児エイズ施設の支援が始まったわけです。そしてイチロー選手がムエタイをやっているっていうことが、例えばその小児エイズとかエイズ施設、個人の子どもたちにとってムエタイっていうのは国技だから、それを一生懸命自分の国の国技をやっている日本人選手ということで、彼が非常に行くと非常に喜ぶんですよね。でそれで彼が行くことで喜ぶことで子どもたちに実際って元気を与えることができる。うちの会社が単独でやるよりはイチロー選手を通してこうやって支援をしていくことが、実際日本の心の文化を伝えていくことにつながっていくんじゃないかということで、今こうやってタイの小児エイズ施設、また個人とかエイズ施設をイチロー選手を通して支援している次第です。それが私たちの会社のタイに対する支援活動の一環として彼をサポートしているというところです。